こんにちは、今日もセクシーニュースとセイラです。うわーすっぴん、すっぴんだけどすごいプライベート食事みたいな感じでお送りしたいと思います。はい、というわけで今日はね、おむすびをいろいろ作っていきたいと思います。今回、この前カルビーで買ったカルビーで買った商品で使うのはこちらですね。あのよく鮭瓶あるじゃん、たらこ瓶っていうのを発見したので、このたらこ瓶とあとめちゃくちゃ美味しいと噂の、生姜醤油漬け、うまくてしょうがねえっていう商品、これがすっごい美味しいっていうふうに聞いてね、こちらご飯のお供をこうやって並べてみました。じゃあですね、これがあれたらこのたらこ瓶、うまくてしょうがねえ、そして金福の明太子でね、この2つです。これね、ちょっとご飯と挑戦してみたかったのでやってみたいと思います。チーズを醤油とごま油でつけたもの、そしてこっちがチーズを麹につけたものです。でね、あとはもう普通にご飯です。全然美味しいんですよね、土鍋の方が、ご飯が。まずはこのたらこ瓶、これ結構つぶつぶ感があるので箸でつかめないですね。たらこ瓶めっちゃ良くない？これちょっと海苔包まない方式で海苔の上に乗せるだけでいけます。これうまくてしょうがねえ。これね、さっき味見したらね、目ん玉飛び出るぐらい美味しかった。もうこれはやばいですね、やばい、これすごいね、美味しすぎる。てかもうご飯のお供ってこんなに美味しいものいっぱいあるんだね。続いてはですね、純粋にこう結びにして表面にね、明太子、ちょっと明太子半分に明太子を乗せて、この、醤油とごま油につけたチーズを表面に乗せます。中に入れちゃうと、なんかいろいろ試したんですけど、中に入れちゃうと結局ね、溶けちゃうのよ。で、溶けちゃうとせっかくつけた意味がなくなってしまうので、これはちょっと横向きでいきましょうか。そう、のせるような形で、これすっごい美味しそう。こうかな、爆食みたいになってるけど、こんなに食べるの私。で、同じく今度麹味噌ですね。漬けチーズはあんまり中に入れるのがおすすめじゃない。で、しそをトッピングするのがいいかなって思ってます。麹はちょっと好き嫌いが分かれるかな。しそ、わ、めちゃくちゃ美味しそう。で、しそをトッピングしたら完成です。すごい美味しそう。いただいていきたいと思います。美味しそう。まずはね、お魚から、アジの干物。うん、美味しい、めっちゃ美味しい。食べていきたいと思います。まずはたらこ、たらこフレーク、たらこフレークです。うん、めっちゃ美味しい。うん、すごい玄米美味しい。うん、たらこフレークすっごい美味しい。なんかたらこかって言われるとわかんないんだけど、魚の旨味っていうか魚卵の旨味がギューって濃縮されてるから、え、これめっちゃいいんだけど、おすすめ。たらこフレーク超美味しい。なんか良くない？普通にたらこフレーク。で、続いてうまくてしょうがねえ、これ期待大ですよ。さっきね、試食したら超美味しかったもん。いただきます。え、めっちゃうまい。うん、うん、
生姜の醤油漬け。あーこれめっちゃうま。あこれご飯本当に何杯も進んじゃうけど、てか今日ご飯1合炊いたんですけど1合食べきっちゃう。じゃあ続いてこれいこうかな。てか玄米美味しすぎない？米麹につける、まあちょっと酒粕漬けのナチュラルチーズ。いただきます。うん、あ、しそがめちゃくちゃ合う。しかもナチュラルチーズじゃなくてごめんなさい、これクリームチーズだ。クリームチーズです。表面で正解。中に入れるとね、一回中に入れて食べてみたの。そしたらなんか何がなんか美味しいけど、漬けチーズを入れてる意味が全然なくて、うまっ。酒粕を使ってるから好き嫌いははっきり分かれるけど、なんか贅沢、上品、んおしゃれな味がする。クリームチーズ、まあクリームチーズ使ってる時点でおしゃれな味するよね。美味しい。でもしそは絶対あった方がいい。シソがもういい味出してる。続いてこちら行きましょうか。明太子、明太シソ、いただきます。うん、うん、え、やっぱうまっ。え、明太子ってこんな美味しかったっけ。うん、え、うまっ。いちごペロッと食べちゃったよ。しそ万能説あるからね。これもね、めちゃくちゃ美味しいと思います。え、明太漬けチーズなんだけど、チーズは醤油とごま油に漬け込んだ、どのぐらい2週間ぐらい漬け込んだかも、結構熟成させましたに明太子プラスさせてしそをのせてます。いただきます。めちゃくちゃうまい。これね、お店出せる。めっちゃくちゃうまい。チーズがごま油とか使ってるからすんごい濃厚でねっとりしてるんですよ、普通のチーズよりも。漬けチーズの使い方完全にマスターした。やっぱ中に入れ込んじゃダメだね。ダイレクトに上に乗せてしそが本当にねいい味だし、さっぱりしてるからしそが入るのがちょうどいい。いや、めっちゃ美味しかったです。ごちそうさまでした。というわけで、ぜひ皆さんも真似してみてください。瀬戸ゼイラでした。バイバイ。